こんにちは、かたむちゃんです。いつもご視聴いただきありがとうございます。本日はマリンボトル、先ほど幕張のアクアリウムトルマに行ってきました。今日は4名ほどスタッフの方いらっしゃいましたけど、皆さん本当にね、お話が上手でよくしてくださって、感謝ですね。とても雰囲気のいいお店です。で、本日はなんと整体を入れたいと思います。ということで、いろいろ買ってきましたのでオープンしてみましょう。で、このマリンボトルなんですけれども、立ち上げて約2週間が経過しまして、お水をね持ってったんですよ。これをねちょっと空いてるなんか空き瓶みたいなのに入れて、お水持ってって水質検査してもらいました。そういったサービスもね、アクアリウムトールマンではやってくれるんですけれども、水質検査を、私の海水の公式アドバイザー羽田氏にですねお願いして見てもらったところ、まあ順調だということで。どうなってるか、怖い、ドキドキ、怖いな。結果から言うと、はい、めちゃくちゃ順調です。嘘、よかったよ。めちゃくちゃ順調です。で、まあ硝酸もゼロで、もう魚も入れられる水槽です。環境はいいらしいです。まだ生体が入ってないので、まあ、そういった部分でちょっと足りないものだったりとかはあるみたいなんですけれども、まあ、徐々に第一段階の生体導入には OK サインが出ましたので買ってきました。では紹介しながら水合わせをしていきたいと思います。今日は主に生体はお掃除生体たちですね。ちょっとね茶こけも出てきておりますので、それ用に買ってきました。ということで、開けたらこんなメッセージが書いてありました。嬉しいですね。めっちゃね梱包が丁寧。で、これが何だい、節腕産後萌えび、ね、聞いたことない、ま、名前ばっかりだからね、なかなか覚えられないんだけど、この子とちょっといかつい感じのエビちゃんです。このエビちゃん結構ねコケ取り能力が高いらしいので、これと、で続いてこちらがムシロガイ。これめちゃくちゃ可愛くって、砂に潜ってるんですけど、ちょっとね餌の匂いかなんかに反応してポクポクって出てくるのがめっちゃ可愛かったので。こんなにいっぱいいたんだ。いっぱいいてるんです。めっちゃ可愛い。あ、すごいすごい、奥も出てきた。こちらも最後に1匹だけ追加しました。ここにもコメント書いてあったな。なんかゴソゴソやってると思ったら憎いですね。あとこちら、これシッタカガイ。これはね5匹買ったんだっけかな。今ちょっと温度合わせ中ですけれども、第1の目的はこれ、フサノリ SP ってことで、フサノリのなんか一種らしいです。どれか、まあいろんな種類があるんでしょうからね、あれですけど、フサノリの一種らしいです。赤い綺麗な海藻です。ということで、なんとトールマン幕張店はですね、これから海藻を取り扱うということで、海藻水槽がねまず2つ今ね出来上がっておりました。今後ねまたいろいろと増やしていきたいってことらしいんですけれども、店長が海藻担当ということで、今いろいろと、仕入れを頑張っているところだそうです。もうトールマンでも海藻を扱い始めたばかりということで、なんかまあいろいろとね情報交換ができたらいいなと思っております。で、あと海藻を育てるための液肥が欲しいなって思ってたところ、店長に相談したところ、一応最低限必要なこの微量元素、まずはこれを添加してみましょうということで、これを毎日1プッシュ入れていきます。で、これ、これはね、海水魚の餌ですけど、まだ、まあ、お魚さんいないですけど、さっきの砂に潜って、餌の匂いで、ブーって出てくる可愛い海さん、その姿がちょっと見たかったので、まあ、いずれ近々魚は導入する予定なので、ちょっといち早く買っておきました。ちなみに今現状を見てもらうとこんな感じでございます。水流の強さどのぐらいがいいかちょっとわからないんですけど、まあまあ強めっちゃ強めなのかな。常にまあ海藻がゆらゆら揺れてるのと、ここにちょうど多分水流が当たってるのか、常にこの底砂がこう山盛りな感じになってるイメージです。で、よく見ると海藻とか、まあ、定床ちょっとだけにお掃除したんで、まあ綺麗ですけれども、特に今は海藻のあたりに、まあ、茶色い苔がついているような状況です。ただね、海藻を入れて3日
日ぐらいしたらもうすでになんかこの緑の海藻、名前忘れちゃったけど、めちゃくちゃ葉っぱが増えたんです。もう姿が全然導入した時と違います。あっという間に変わりましたね。あとこれがね、大丈夫かな、なんかウニウニしてる気がするんだけど、なんかウニウニって言うとスカスカしてる気がするんだけどな、こういうものなのかな。一応ちょっと新しい葉っぱは出てきてる風なんですけど、まあ、そんなに育ってるっていう感じはないですね。めっちゃ使うやん。じゃあ温度合わせして水合わせして導入していきたいと思います。これが節腕サンゴモエビ、結構ねいかついフォルムをしたエビちゃんです。なんかエビは、まあ、淡水と同じようにやっぱり海水も水質に敏感みたいなので、まあ、エビちゃんはちょっと丁寧にね 2,30 分時間かけてやりたいと思います。より丁寧に。今日のお買い物の中で一番高級な海藻。で、この子たちを入れてまた2週間ぐらい様子を見てお魚を入れようと思うんですけど、その時にはねまた一応水を持ってって、まあ、羽出しに水をチェックしてもらってゴーサインが出たらお魚なんですけど、どんなお魚がいいですかね。一応ね羽田さんには私は結構派手な色が好きだよっていうのは言ってあります。羽田さんにね結構おすすめしてもらいたいなと思ってて、私が海水魚の知識がないし種類とか知らないから、むしろいっぱい知ってる、あの羽田さんはねアクアリウムトールマンのお魚担当なのでお魚のことよく知ってるから、まあいろんな種類知ってる、その中からねちょっとなんかおすすめっていうのをぜひ聞きたいなと思ってお願いをしてきました。なんかおすすめの魚とかありますか。前回の、アクアリウムトールマンの動画で結構ねイソギンチャクとサンゴについてとか、もう私は本当にねマリンに関しては全くの無知だからそれの違いすらもわからなかったんだけど、あのアクアリウムトールマンの渡辺さんに結構ねいろいろ細かく教えてもらったんで、ぜひねそちらのお話も聞いてみてください。渡辺です、はい、お仕事は喋ることです。あ、すごく素晴らしいそれは店頭に立つものの素晴らしい姿勢だよねで十分水合わせが終わったので導入していきたいと思います。まずは海さんからかな。よし、わ、でかいね。ちょうど海藻水槽で今緑ばっかりだからかわいいね、ポイントになって。よいしょ。あ、もうすでにもぞもぞしてる。最後にね1匹だけ買ったんですよね。ちょっとね動きがかわいいの で、 で続いてエビちゃんを。よし、エビちゃん一網打尽でいける。なんかおしとやかだな。こんなに引き分けのいいエビちゃんびっくりなんだけど、お行きなさい、お行きなさい。なんかねトールマンの水槽でもめちゃくちゃなんか食べてたんですよね、この子たちだけすっごい食べてた。あれ、ひっくり返った？あ、ひっくり返ってない。もう早速食べてる。トールマンで入ってたものは全部いいんじゃないかって思っちゃうから。うわー、なんかまさに竜宮城、こういうのが、ね、欲しかったんですよね。綺麗、めっちゃ綺麗。ここでもうすでにこの活着した状態になっているので置くだけシステム。さてどこに置きますかね。うわー、赤が綺麗。さっきの白い貝多分潜ったの。で、ここに植えました。赤がすごいですね、綺麗ですね。この赤を維持できたらいいんですけどね。エビちゃんはここにおります。いかついフォルムなので結構ね擬態してる感じであんまりね目立たないですけれども、働いてくれると良いのですが、ね、これをですね、毎日ワンプッシュですね。10リットルに対してワンプッシュなんで、まあちょうどワンプッシュぐらいでいいと思います。水流のあるところに入れてくださいということで、これを入れておきましょう。だけど海ぶどうも成長してるね。
あとはね、この貝さんとエビさんが苔をきれいにしてくれるといいんですけどね。多分ね、海藻もまだまだしっかりと根付いてこう成長が活発な状態ではないので、海藻の調子が上がってくれば、水槽内の環境っていうのも整うし、ただそのためには海藻に必要な栄養素っていうのが、生態がいない分ちょっと今少ない状態なので、この環境をなんとか維持して、現状維持かなできれば、2週間後にはお魚さん入れれると思うので、それでまたぐっと環境が変わるかなと思います。また経過観察ご報告できたらと思います。でトールマンの店長もおっしゃってましたけれども、まだまだ海藻をトールマンも扱い始めたばかりなので、失敗をしながらいろいろと学んでいきたいっていうふうにおっしゃってました。私も同じ気持ちですので、海藻レイアウト、海藻を使った、マリンタンクっていうのはまだまだこれからの分野かと思います。ぜひ興味のある方はチャレンジの気持ちでやってみましょう。アクアリウムトールマンに行った次の日ですね、海藻とあとはお掃除整体を購入して、昨日の夜水合わせをしたエビちゃんやカイさんの様子を今日一日見てたんですけど、カイさんはね結構ねスピーディーにガラス面とかをね貼ってくれるので、非常にねいい感じでございます。体が結構ライブロックと同じような色味なので、結構ねなんか可愛い、ライブロックと一体化してる感じとかも可愛いでですね、戦艦のようないかついエビちゃん、名前忘れちゃいましたけど、あのエビちゃんはですね、あの導入後せっせかせっせか、もう早速掃除してるなって思ってたらですね、どうやらね彼の好物はこのイソスギナらしいです。これです、一番手前の、私ちょっとねお気に入りの海藻だったんですけれども、これをですね食べているということが判明しました。今も中央にいますね。なんかね岩にちょっと擬態してる感じのフォルムをしてるので分かりにくいんですけど、あ、イソスギナが食べてた、イソスギナが落ちた、可愛いんですよね。なんかずんぐりむっくりしててね、私はこのエビちゃん結構好きなんですよね。よく食べてるなぁ、コケをと思ったらコケではなくイソスギナでした。なので、イソスギナは、この調子でエビちゃんのご飯になっていくのかなと思います。新しい葉っぱが出るのはスピードは追いつかないと思うんだけどな、どうだろう。ちょっとまた様子を見たいと思います。で、あれからさらに5日が経ちました。お水すごいピカピカで、ガラス面も切った勾配がすごいよく動いてくれるのでピカピカですが、お気に入りのイソスギナは完食ということで、エビちゃんが待ってたみたいです。残り数もね綺麗に変わるのかな。まだ食べてる、ちょっとだけ入れといた海ぶどうがちょっとちょっと出てきました。トールマンで買った海藻は元気です。はい、本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ガタマチャンネルを登録してマリンボトルにチャレンジしよう。ではまた別の動画でお会いしましょう。さようなら。